はい、おはようございます。太平ガロチャンネルです。さあ、今日のガロチャンネルはご覧ください、京都にトーマスがやってきます、京都鉄道博物館に、行きましょう。さあ皆さん、最後まで今日も見ないと今度ですよ。これに乗ってきました。今日はね、梅小路公園でバザーが行われているようですね。はい、やってまいりました。京都鉄道博物館、前売り券を買っておくとすんなりすぐ入ることができます。トーマスですよ、トーマス。トーマス。やあみんな、こんにちは。僕はトーマス。みんなは僕のことを知っているかな。青いボディで車体番号は1番のタンク機関車。ソドー島からやってきたんだよ。今日はここ京都鉄道博物館でみんなに会えてとっても嬉しいよ。うわー、ここにはたくさんの日本の仲間がいるんだね。ヒロの仲間たちだ。みんなこんにちは。ワクワクするな。みんなも楽しんでね。はい、トーマスが喋りながら、ね、回っております。電車台を回っております。いつもより多めに回っております。いやー、これ本物ですからね。本物のトーマス、すごいですね。眺め流すの
すごくね、石炭のね、いい匂いがしますね。いい匂いなのかな。はい、SL です。蒸気機関車です。 SM じゃございませんよ。スチーム号が運転されております。30分に1回ぐらい、スチーム号が動いております。本物のモノホンの蒸気機関車でございます。今日は SL 北琵琶湖号バージョン、このブルーの客車ですね、琵琶湖の北の方で運転されていた蒸気機関車なんですが、新型コロナウイルス感染拡大防止のため、窓を開けて換気しながら走らなければいけないんですね。ただ蒸気機関車 SL が、走ってしまうと、普通の電車の速度で走ってしまうと、煙が思いっきり開けた窓からブワーッと入ってくるわけですね。ですから換気がなかなか難しいということで、スチーム号、ここの1キロぐらい走るぐらいのなら煙がそんなに客車の中に入ってこないということで、今回特別にこのブルーの客車で運転されております北琵琶湖号バージョンの SM、SM じゃない、SL スチーム号でございます無知で縛いてください。蒸気機関車、その名の通り、簡単に言えば、石炭を使ってその水をお湯にして、その蒸気で、車輪を動かすという、蒸気機関車。もうその名の通り、蒸気機関で動くわけですね。いや本当にね、煙出てますね、蒸気が出てますね、蒸気煙が出てますね。もうすごいね、まるで本物みたいですね。まごうことなく本物なんですよね。もうマジモンですけどね。扇形の線形車庫、昔の梅小路蒸気機関車館ですね。およそ20両の蒸気機関車が保存されています。これ蒸気機関車、めっちゃ近くで見れます。触れますよ。これ見てよ、これ蒸気機関車、
すごいな。お触りなし？なんとこの鉄道博物館53両の、鉄道車両が、保存されているそうです。おそろ、僕の玉川よしこ T シャツの色とおそろ。この本館に入るまでのプロムナードには12両の貴重な車両が並んでおります。まるで、駅のホームに並んでいるような、駅のホームで歩いているような、そんな感じのプロムナードとなっております。ねえ、これ懐かしいですね。この昔の新幹線、ね、昔、三原のおじいちゃんおばあちゃんの家に遊びに行くときにこれよく乗ったんですけどもね。まあでもこの昔のゼロ系新幹線が走ってた頃には、どっちかというと新型に乗りなかったですね。人間というのは贅沢のもんでございます。そして、運転席にも入ることができます。中に、入って見学することもできます。ただちょっと行列ができておりますね。並ばなければいけません。そして、ブルートレインもあります。このブルートレイン実は食堂車になっていて、中でレストランみたいに、食事ができたんですけども、今新型コロナウイルス感染拡大防止のため、お弁当のみとなっております。ちょっと寂しい感じですね。そして、この間まで大阪環状線でこの走ってたオレンジの車両 ね、ずっと走ってるかなと思ってたら、もうあっという間に新型の電車ばっかりになってしまいまして、時が経つのは早いものでございますな。さあ、そして早速中に入りましょう。おお、揃っておりますね。500系新幹線に、昔の来庁ですね。いやー、懐かしいですね。やっぱり花がある新幹線に特急車両、ここがやっぱりベストポジションやわ。はい、500系新幹線と、そして、月光って書いてありますけども、昔これ来庁で走ってましたね。そして昔の来庁です。いやー、いいですね。ちなみに来庁というのは英語にしてもサンダーバードとはならないそうです。知的好奇心を満たす、良質なチャンネル、ガロチャンネルですね。田舎の中学生やないね。そして車両だけではなく、工夫を凝らしたさまざまな展示品がございます。なかなか楽しいところではございますが、ね、なんといってもやっぱり車掌さんになってみたいですね。ここで1曲歌わせていただきます。
アクセル全開、ブレーキ全開、むちゃくちゃ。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 どうも、ウルハタと申します。あなたが犯人です。あなたがやったんです。あなたもご情報です。あなたもこれ以上無駄な犠牲者を出すべきではない。違いますか？いやー、どうぞどうぞでございます。カプコミ上場したやつは。クロはい、前半も上着出しをいたします。100均の、スリッパに、ユニクロの1500円の、ズボンに、ブルーの玉川よしこの T シャツを青い T シャツをした、38歳ぐらいの男のおっさんが迷子になっているわしじゃないかこれ。押したらあかんやつ、押し放題です。実際に触ってはいけない、なかなか触ってはいけないもの、そして、見る、触る、体験する、これをテーマに、鉄道文化、そして知的好奇心を生み出す博物館として、子どもから大人まで全ての方が楽しめる、とても素晴らしい京都鉄道博物館でございます。そして昔の黒潮が止まっている、ここは昭和30年代から40年代、まあ昭和の駅ですね。懐かしい駄菓子屋さんとか駅舎とか木のベンチとか、まあ懐かしいものが揃えられて、まるでタイムトンネルのようなね、気持ちを味わうことができるんではないでしょうか。そして踏切の中もくぐることもできる、くぐってへんか
どうなんでしょうね、かなり、はしゃいでおりますけど、飛び跳ねておりますけどね、子どもたち。だから普段できないことができますね。連結させてみよう。すごいね、もう走ってない電車がたくさんありますね。これトワイライト、上から見れるみたいですね。ちょっと行ってみましょう。さあ、そして、このブルートレインをめちゃくちゃ豪華にした豪華寝台列車トワイライトエキスプレス、これがですね、まあ、何両か分けて飾られております。とても豪華な、車両、中も覗くこともできます。トワイライトエクスプレスですね。トワイライト広場。からね、駅のホームみたいになってるから上がっていけるんですね。昔の豪華な寝台特急、日本海と、トワイライトエクスプレス、この編成が、貴重な車両が保存されています。なんかこれ食堂車ですね、すごくステンドグラスが、美しい、食堂車です。ね、この中で料理を食べながら北海道まで行ってみたかったですね。さあ、2階もあります。2階に上がってみましょう。あら、かわいいニワトリちゃん。あら、かわいいニワトリちゃん。ニワトリちゃん、貨車で運ばれていくのね。ニワトリちゃん、かわいいらしい。あら、牛さんも運ばれていくのね。かわいらしい。このパタパタいいですね。このザ・ベスト10みたいな、このパタパタいいですね。僕パタパタすっきゃわ。はい、ベップゲロだからなんやね、だからなんやねん。はい、そして自動改札機、昔の自動改札機があったり、そして、今の最新型の自動改札機、切符を入れたり、まあ、いろいろ遊べます。そして、ここでは車掌さんだけではなく運転手さんになることもできるんです。運転が、シミュレートできます。はい、車掌さんになったり運転手さんになったり、さまざまな体験展示が楽しめます。
そして模型も運転することができます。これを持って、これを使って ATS や ATC、自動列車停止装置、制御装置を、勉強することができます。仕組みを学ぶことができます。オオサンショウウオがいるマシンで探してみてください。はい、そしてこちらでは食堂で出る食事や、そして駅弁など食べ物に関する、展示物、そして、模型などの展示物、そして、さまざまな資料や映像関係、その他もろもろシャンデリアとか、の展示物、そして、グランクラスの座席であるとかおトイレとかとてもたくさんの展示物がございます。はい、そしてスカイテラスです。あそこに見えますが清水寺、そして京都タワーも見えます。そしてなんといっても当時の五重の塔、ここをバックに新幹線が、そして在来線新快速などが走っておりまして、実際に京都の街並みを背景に動く営業をしている電車を列車を眺められるとても綺麗なスポットです。そして休憩スペースがございますので、こちらでご飲食していただけるような感じでございます。登録してね。